木の上にいるんだろう。隠れてないで出てこいよ。子供？坊や、お父さんやお母さんに石を人に向けて投げたらダメだって言われなかった？まあいいや、子供がやることだし、もう人に投げるなよ。言うことを聞かなかったら。なあ、子供に何て言えば言うことを聞いてくれるんだ？そんなんで本当に効き目あんの？俺怒られたことなんてないけど。悪いやつ。せっかくの休日なのに。だってあんたに石を投げたんだよ。ほんと怪我がなくてよかった。ならいいけど、何かあったらただじゃおかなかった。なんでそうなるんだよ。なるほどね。ならもう一箱もらってきて、あの坊やをおびき寄せて。親を呼び出して叱ってもらおう。まだ木の上にいる。まさか降りられないのか？悪いやつ！お前のせいでお父さんが怒られた！俺のせいで？どういうこと？お父さんの仇を討つ。ここで待ってろ。助けを待ってたら間に合わない。俺が行く。